ギャラクシーフォールド19日目です。でもう2週間以上ギャラクシーフォールド使ってるんで、今回は、取り回し、支払い、サムソンエコノミーの3つに分けてちょっとねこいつの不満点を紹介します。はい、まずはじゃあ取り回しからです。いやね、正直言うとね重たいですね。 276g が一応スペック上の重さです。でも重量級って言われてる、iPhone 11 Pro Max でさえも 226g なんで、まあ、Galaxy Fold がこれいかに重量級のスマートフォンかっていうのはよくわかると思いますね。もうねやっぱちょっとこう重いので、こう持ち歩く時も、ポケットとかじゃなくてカバンに入れちゃうんですよね、こいつ。なんでちょっと使い方が、今までの携帯とは変わりますね。ね、もう一つね、この折りたたんだ時のこの厚みが結構あるんですよね。ちょっと今ケースをつけてますけど、このケースつけた iPhone XR2 つ分くらいなんで、いやこれはちょっと厚みがあるよな。厚みがあるから縦持ちしてるときは、まあ、グリップはしやすいんですけどね、まあ、ポケットとか入れるのはこれ不便なんで、さっき言ったようにもうポケットに入れてはあんまり持ち歩いてないですね。はい、まあとにかくまあ重い、熱いっていうのがちょっと一つ不満点ではありますね。これね、これがせめて3分の2くらいになれば全然世界は違ってくると思うんですけどね、まあ、次の Galaxy Fold 2がもう来年の4月には出てくるかって言われてるんで、まあ、そいつに期待ですかね。はい、次支払いです。でね、お財布携帯にも対応しないんですね。これも不満。支払いはこういう折り紙ペイとかで対応できるし、で、交通系はこういう物理的な、まあ、イコかなりスイカなりで代用できるんですけど、ね、今まで iPhone X ですけど、こいつ1台で済んでたことを考えると、バーコードと物理カードを使い分けないといけないのは、まあ、不便でしかないですね。不便です。しばらく使ってみた結果としては、これね、さっきも言ったようにこれ取り回しがちょっといまいち良くないんですね、大きいから。で、支払いのためにこれ出してバーコード表示するのは面倒なんで、交通系のカードに支払いも絞ろうかなっていうふうには考えてます。まあどうせコンビニぐらいしか使わないしね、まあ、これで十分かなっていう気は思ってます。僕は飛行機は JAL 使ってるんですけど、それ搭乗するときにここにバーコード表示して、セキュリティゲート抜けたりとか、最終搭乗したりとかってするんですけど、ここに表示されたバーコードがね、結構 JAL のバーコード読み取り機では読めないことが多いですね。こう何度かこうやってやってようやく読めるっていう感じですね。結構まごつきますね、まあ、ちょっとそういうの嫌な方は注意した方がいいかもしれないですね。はい、最後はサムソンエコノミーです。こいつを使いこなそうとするとどうしてもね、サムソンの製品で固めてしまうんですよね。スマートフォン、スマートウォッチ、あとワイヤレスイヤホンみたいな感じで、まあ、Android の魅力って言えば自由度だと思うんですけど、まあ、この辺で固めちゃうと、まあ、何のために Android 使ってるかっていうのはいまいち分かんなくなりますよね。例えばワイヤレスイヤホンも選択肢だっていっぱいあるし、スマートウォッチだって別に、サムソンの使わなくても、ウェア OS 搭載してるスマートウォッチを使うっていう方法もありますよね。じゃあなんでサムソンの純正を選んじゃうかっていうと、作り込みのレベルがこう全部揃うんですよね。
よく例えば Android であるのはスマートフォンはいいけどなんか、ね、スマートウォッチの作り込みはいまいちとかワイヤレスイヤホンの作り込みいまいちとかっていうのよくあるんですけど、それは全然ないですね。どれも、例えばスマートフォンを基準に考えるとこう同じレベル感で作り込まれている。これ魅力ですよね。で、これ他にあるかっていうと、Apple の製品なんかがそうなんですよね。Apple の考えに基づいて作り込まれてるんで、使用感がどれも統一されている。そういう意味では、Galaxy も同じですね。周辺サムソンの製品で固めると、そのギクシャク感はないですね。ただ、何のために Android を使ってるかっていうのは謎。これだったら iPhone でもいいんじゃないかっていう気はする、はい。まあ、最後はちょっと不満じゃないかもしれないですけど、愚痴っぽくなっちゃいましたね。で、一応今回は、この2週間ほど使ったんで、この Galaxy Fold の不満、取り回し、支払い、サムソンエコノミーに関して動画を作りました。以上です。終了。